皆様、今日はアウディ e-tron、Q4 e-tron の、ダイナミックローンチへようこそ。今日は午前中と午後の部で分けておりますけれども、午前中の部はようこそ。去年いろいろあった中で、今回のプレゼンテーション、ディスラプションが多い中、電気自動車に対する注目がどんどん増えている1年かなと思いますが、少し振り返りながら、このアウディの世界、そして日本での取り組みに関して発表させてください。発表のスティックを頂戴してなかったので、それだけ。はい、ありがとうございます。ではまず、去年の今年2022年の1月にプレス発表会で、新年会でご説明した内容も含めて、今アウディとしてどこに力を入れてて何を取り組んでいるか、そしてこの電気自動車の転換、どこをフォーカスしているかという話を中心に進めたいと思います。フォーシュポン2030、フォーシュポン、これはドイツ語の言葉なんですけれども、前進ということなんですけど、進化という意味をするんですけれども、サステイナブル、そして社会に貢献できる、そして技術の革命を中心としたブランドとして、戦略を2030年に向けて電気自動車のトランスフォーメーション、今進めている段階であります。このチャートも1月に皆さんに発表して、いまだにここまで積極的に電気自動車に取り込む、世界的に2026年以降は電気自動車しか導入しないと発信しているブランドはアウディだけです。他の OEM はまだまだどうしようかなと少し戸惑っている中、これはトラディショナルの OEM の話をしていますけれども、CO2 を減らす、そして我々の子供が今後もモビリティをエンジョイできるためには電気自動車がマスト。そのために我々はサプライヤー、そしてビジネスパートナー、そして社内の技術者、そして社員みんなへのメッセージとして、2026年以降はもう電気自動車しか発表しないよという大きなメッセージを出しました。それを通して本気だよ、そして社内社外でも危機感を持って変わらなきゃいけないという考え方を仕込んだと、それが背景にあります。その脱二酸化炭素、アウディではミッションゼロと使ってます、言葉を使ってますけれども、車会社として2050年までには CO2 ニュートラルな会社になる。そして4つの項目がここにありますけれども、すべてバランスよくやっていかなきゃいけない。今日のプレゼンテーションに関しては二酸化炭素、その辺のエリアをフォーカスして少し説明させてください。まずこれはキーのチャートになるんですけれども、車のライフサイクルにどこでどの段階で CO2 が実は排出されるかというとですね、当たり前のとこは生産は約 25%、 そして物流の中で約 25%、 そして肝心なのが CO2 の排出が約 50%。 これ一つずつコントロールしていかないと、カーボンフットプリントをゼロに持っていくことは非常に難しい。それがあります。まず工場なんですけれども、すでに一部発表しておりますけれども、すべての電気自動車の工場はすでにカーボンニュートラルです。そして下にも写真がありますけれども、ブラッセル、先ほど入り口にも展示されてた初代のe-tron、その車が生産されている工場、カーボンニュートラル、そしてハンガリア、世界で最も大きいエンジンを作っているファクトリーなんですけど、そこでもうカーボンニュートラルは2年前に達成しました。そして後ろにある今日皆様が乗られる Q4 が生産されるツイカオ、これもまたカーボンニュートラル、そしてネッカーズルム、アウディの e-tron GT、 入り口にあったスポーツカー作られている工場ですけど、全てすでにカーボンニュートラル。そして2025年までにはアウディの車、これは電気自動車以外の車も生産されている工場を全てカーボンニュートラルにすると。 OEM として先ほどの25、25、50ってありましたけれども、その真ん中の 25% を我々まずやんなきゃいけないことは達成しますと。ただそこで問題が解決されるわけではなく、じゃあ次は物流チェーンの中の 25%、 そして
最も重要なのは CO2 の排出の5割を出す、その使用中の CO2 排出をどうコントロールできるかと。それはユーザーが車を使っている間の話なので、実は一番そこが難しいところ。ただそれを段階的に解決してなければ電気自動車を乗る真の意味は、ね、達成できないのじゃないかと我々は思っております。そういった意味でさまざまなパズルを含めて全てに対して解決案があるわけではないんですけれども、段階的にやっていきます。で、今日は皆さんのイメージとして大きなパズルの、ね、説明をしたいかなと思っています。まずはエリー。これはフォルクスワーゲングループ全体でやっている取り組みで、ヨーロッパを中心とした取り組みになりますけれども、やはりその CO2 の CO2 を減らすためには何ができるか。まずは自家用グリーンエネルギーの供給する会社を設立し、例えばウォールボックス、ウォールボックスっていうのは電気自動車のチャージャーのボックスですね。そのボックスを作って販売して、そのウォールボックスの中にはスマートチャージャー的なプログラム、要は夜中一番電気が安い時にちゃんとチャージすると、最も高い時にはチャージングを必要でなければ避ける、そういった仕組みがありながら、もちろん 100% 再生可能グリーンエネルギーを扱い、そしてホームエネルギーマネージメントシステムとコンビネーションで、お客様に買ってもらう、そういったサービス、そしてチャージャーを販売する会社を作って、今現在進行中なんですけれども、数多くのお客様がそのチャージャーを使っていただいていると。またこちらはこれも欧州全体の話なんですけれども、25年までにですね、7000箇所でアイオニティという、これはアウディのみではなくフォルクスワーゲンブランドもそうですし、競合他社も入って一緒にヨーロッパで急速充電のネットワークを作ろうということで、今これも現在進行中ですと。で、この急速充電というのはものすごいもので、350キロワットまで、日本の急速充電の平均というのは50キロワット以下なんですけれども、350までできると。で、なぜ数が大きければいいということは後ほど説明しますけど、単純に言うと早いということになりますね。そういったお客様の利便性を考えた一つのブランドでやるというよりは、仲間を作っていって電気自動車に対する利便性、ただ利便性だけではなく、やっぱ CO2 をどう減らすかっていうものに対して貢献する。で、なぜこれが貢献するかというと、アイオニティのチャージャーでチャージすると 100% 再生可能エネルギーを使ってるんですね。なのでカーボンフットプリントゼロでお客様がそこでチャージングできる、それを保証すると。そこがポイントなんですね。それを一人でやるのかみんなでやるのか、インパクトが違う、レベリージが違うという考え方のもとに、このアイオニティというアライアンスを、ね、作って今運営しているというのが今ヨーロッパで起きていることです。似たようなことはエレクトリファイアメリカというのでアメリカでもやっております。次はチャージングハブ。これはまた少し違う角度でこのお客様の利便性を語る戦略なんですけれども、お客様として利便性が高い、例えば高速の近く、もしくは住宅地の利便性が高いところ、車で行きやすいところに、要はチャージングハブという名前で、電気自動車のガソリンスタンドをイメージしてください。そこにセカンドライフとして、今までアウディ・イートロンで車で使われた電池をそこから取って、そこでまたセカンドライフというと蓄電的な性能として使うと。で、そこに一日中クリーンエネルギーを蓄電させて、そこで最大同時に6台のイートロンを同時でチャージングできるようなチャージングハブ、これ実例なんですけど、ドイツでニューレンベルグという町に最初できた初代1号店なんですけれども、すでにスイスのズーリッヒでもこういったコンセプトが今オープンして、ザルツブルク、ベルリン、そしてヨーロッパ中にこういったチャージングハブが作っていかれると。現在町のグリッドと接続されてないんですね。基本的に使用済みのバッテリーを使って新たなこういったサービスを提供して、クリーンエネルギーでそのバッテリーをチャージしてお客様に提供すると、そういったシステムになってます。またこれはドイツの例なんですけれども、
電気自動車の使用中 の, あの CO2 を削減するためにやはりなんだかんだら町もしくはエネルギープロバイダーと手を組んで一緒に再生可能エネルギーをお客様の手元にどう提供するかというのが大きな大きな課題です。なので例えばここは1億7000万キロワットという、まあ、5万世帯分のエネルギーをソーラーパークを電気プロバイダーと一緒に手を組んでアウディがやっていますと、まあ、こういった例はここだけじゃないんですけど風力を使った例もありますし車を作る OEM として再生エネルギーを、まあ、物流する会社に投資したりコラボしたりして最終的にはカーボンフットプリントを使用中いかに減らしていくかとまだまだゼロにはいってません。ただこういうのを繰り返していって5年後10年後どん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 そのフットプリントを少なくしていくとそういった戦略になっています。さてこれがヨーロッパを中心としたアウディが今やっているアクティビティだったんですけれどもさて日本に関してはどういうことをやっているかということで実はこの今の車業界としては、まあ、100年に一度の大きな変革期と言われています。でそれはさまざまなところでこのレボリューション変革が起きているんですけれどもそれはもちろん IC エンジンから電気自動車が変わっているというのもありますけれどもそれに付随して先ほどのエネルギーの考え方そしてソフトウェアどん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 、まあ、ガラケーがソフト iPhone になったと同様車がどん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 コンピューター化してきて、まあ、動くコンピューターになってきてるんですね。そういった意味でソフトウェアという意味でも非常に新しい考え方がどんどん入ってきてですねトラディショナルな車会社要はいかにいい車を作るというのが実はやんなきゃいけないんですけれどもいかに車のいいソフトウェアを持つか車の Windows を持つのか iOS を持つのかと同じ発想でソフトウェアの戦いが今始まっててソフトウェアを中心とした会社が我々のビジネスを取ろうとしています。なので電気自動車を今後売っていく新しい会社だけではなくソフトウェアの会社も車業界の領域に入ってきて、まあ、それが本当に今はもう大きなバトルフィールドになっているというのが今の現状で我々日々ドキドキしながらビジネスをやっています。そして1月に皆さんともシェアしたんですけれどもいろいろな新しいプレイヤーが日本に入ってきますよとそして米フへの転換がどんどん加速してくるそしていろいろな OEM が電気自動車に対してもっと、まあ、踏み込んだ発信をするではないかという話もしました。その中でアウディとしては日本では特に急速充電ネットワークが弱いんじゃないかと電気自動車を真剣に売るためには車を持ってくるだけではなくそこに何かしらの我々独自のアプローチをしないと多分うまくいかないんじゃないかという話もしました。そしてそれを通してアウディの本気度そして日本のマーケット日本のプレミアムマーケットでナンバーワンのベフのポジションを狙っていきたいとそういう話をしたかなと思います。実際に11ヶ月過ぎて皆さんもいかがでしょう。電気自動車に対する議論そして世論そして、まあ、記事の数そしてお客様がどういう記事を読まれているか皆さんも確認しているかと思いますが電気自動車に対して日本では確実に興味が上がってそして会話が進んでいるような気がします。そしていろいろな国から新しいプレイヤーが入ってきたり入ってくるというアナウンスをしています。またソフトウェアを中心とするプレイヤーも参入することを、まあ、発信しながらトラディショナルの OEM はどちらかというと今は守りに入っているという形も、まあ、言われています。まあ、その守りをチャンスとして見るのかそれともネガティブなものとして見るのかはそれは人それぞれだと思います。アウディとしてはチャンスだと思っています。いかに新しい時代に我々の魅力的な商品を合わせていくか。アウディは120年間しか車を作ってます。 Q4 を乗られると一目であこれはアウディだなって分かっていただけると思います。妥協するポイントはほとんどない。そしてデザインという意味でも電気自動車は素晴らしいものが作れる。そういった意味でアウディとしても電気自動車というのはものすごいチャンスだと感じている。ただ今みたいにエンジンが馬力アップしてホイールが20インチになりましたから皆さんどうぞというシンプルな世界からもっともっと複雑な
そして業界が変わる、そして車業界の枠を超えた環境が変化する、まあ、そういうふうに感じておりますし、そこをアクティブに我々がパーティシペートしたいと思っております。さて、どういうふうに日本でじゃあやろうとしているかということで、これも1月に発表した内容の延長線なんですけれども、まずは魅力的な商品を日本に導入するということを約束しました。今日皆さんとしてはその Q4 ぜひ乗って体感してみてください。室内のクオリティ、サスペンションのクオリティ、ブレーキのフィーリング、そしてやはりプレミアムの車を乗ってるっていう、そういう満足感が得られるのか、ぜひ確認して教えてください。これが Q4 イートロ持ってこられました。そして同時に今の車の在り方、車の売り方っていうのも、新しく入ってくるプレイヤーはもしかしてディーラーという存在はいらないと、ディーラーなしで電気自動車を売れるんだという考えを持っている OEM もあります。もちろんそれはそれで一つの戦略だと思ってます。アウディは特に日本ではこの思い切った転換はディーラーと一緒にやりたい、ディーラーは我々のビジネスモデルの一部だと理解しています。でそれをどうするのか、なぜするのかというのを皆さんといろいろ議論してきた12ヶ月です。でその中で中心的な存在は充電ネットワークですね。我々の急速充電はディーラーのお店の中にあります。24時間使える設定になっておりますけれども、あくまでもメインはディーラーの敷地の中にあるのが我々の戦略です。またプレミアムチャージングアライアンス、アウディだけで何かやるんではなく、日本では仲間を探して急速充電という日本のウィークネスをどう解決するか、我々一人ではできることは限られている、仲間を作って少なくともインポートブランドの中でお客様の利便性、そしてハードルを下げて電気自動車チャレンジする気持ちにさせてあげられることは何なのか、それを我々の PCA プレミアムチャージングアライアンス、後ほどまた触れます。そして最後、これは今日も注目していただきたいところは、まだ日本はサステイナビリティ、そして CO2 リダクションに対して電気自動車なのかそうじゃないのかというの議論の真っ最中なんですね。電気自動車は日本は電気が足りないから全然ダメだという意見もあったり、本当に電気自動車なのかという議論もまだまだ現在進行中です。でそれはそれで問題ないし、皆さんはメディアを通してその議論を活性化してリーダーが自分の意見を持つべきだと、それはアウディの考え方。ただヨーロッパもしくは違う大きな市場ではすでにそれはもう決まって、電気自動車、乗用車に関してはもう電気自動車で決まってるんです。それに対して行政と一緒にじゃあどういったことをすればクリーンエネルギーを率を増やせるかとか、先ほどのパズルですよね、仲間を組んでそれさまざまな問題に対して立案できるかと、そういう方向に議論が進んでいる。そこは日本ともしかしてギャップがあると感じております。で我々はそのギャップに対して全てソリューションを持っているわけじゃないんですけれども、その議論の場を作りたい、日本の再生エネルギーのポテンシャルをもっとものを皆さんに紹介できればなと思っております。後ほど少しこれ触れたいと思います。まずは今日皆さんに乗っていただく Q4、 デビュー前にここまで受注があって、もうデビューするタイミングでほぼ来年分の生産が完売というのはアウディとしても本当に珍しい、特に600万台の車としては非常に珍しいことかなと思っています。これも日本で電気自動車のポテンシャルを語っているのではないかと思っています。2000台の受注をすでに皆さんからいただいて、本当に今購入していただくともしかして24年になってしまうぐらい需要が思った以上にあったと、そしてこれはその車のポテンシャルを語っているのではないかと。今日は1ページだけで収めておりますけれども、この自動車は電気自動車専用プラットフォームを使っています。 OEM によって普通の車のプラットフォームをベースに少しだけいじって電気自動車専用プラットフォームだっていう解釈説明をしているところもありますけれども、アウディの場合は純電気自動車専用のプラットフォームです。エンジンは絶対入らない。そういう意味で電気自動車のメリットをちゃんと存分に使い切れている
まあ、そういったコンセプトになっているのがこの Q4 です。ですから例えば WLTP の576キロという、まあ、走行距離も確保できましたし、室内空間ワンランク、ワンクラス上の室内空間を担保しております。そして後ほど運転してみるとすぐ分かるかなと思いますけれども、電気自動車の静かさ、そしてトリキーな走り方、そういうのがしっかり演出できながらアウディらしいデザイン、妥協しておりません。特にぜひ後ほど見ていただきたいのはフロントグリルのデザイン、電気自動車専用のデザインになって空気が通らないようになってますね。必要じゃないですから、エンジンがないですから。また 2D のアウディロゴになり、アウディ、まあ、DNA の中にある、まあ、照明の工夫、そういったのまで遊んでみてください。チャレモ方式に合わせた94キロワットのチャージングスピードも確保されていますので、まあ、こういった商品になっていますので、ぜひ後ほどいろいろご意見聞かせてください。その Q4 を実際に売っていただくのはもちろん我々のディーラーです。そして、まあ、ここにはたくさん書いておりますけれども、電気自動車、特に日本まだ電気自動車に対する理解がそこまで深くない中で、お客様がディーラーに対してこれどうなのと、もちろんインターネットだけで調べるお客様もたくさんいます。ただ最終的にはお店をしっかり設けて、そこに足を運んでしっかりとした説明を受けて、このディーラーに対して信頼できるなと、やはりまだまだこれは日本で重要だと思っています。そういった意味で業界初の認定制度を導入して、我々のディーラーさんの営業マンがしっかりお客様に都合がいい話ではなく、電気自動車のプロコン、そしてお客様のニーズをしっかり把握して長い意味で電気自動車をエンジョイできる、そういったプラットフォームを作れるような準備をしています。まだまだそこまで行ってませんけれども、今実際に我々の営業フィールドフォースを含めたみんなその認定させております。そしてディーラーを通していかに電気自動車のフットプリント、カーボンフットプリントを減らしていくかということもやっています。今日は八王子で我々のアウディを売っていただいているディーラーさんのメンバーも今日来ておりますけれども、今新しいお店ではカーボンニュートラルなお店を作っている準備をしています。先ほどの25、25、50というスライドがありましたけれども、そのサプライチェーン、もしくはディストリビューションチェーンの中の25、実はディーラーさんがいかにカーボンニュートラルな我々のその取り組みに賛同しているかというのも、お客様と特にアーリーアダプターの電気自動車を購入されるお客様はしっかり見ています。車がカーボンニュートラルな工場で作られて、チャージングもカーボンニュートラル、そしてディーラーさんもカーボンニュートラル、一つのパッケージになってものすごい説得力があるんじゃないかと、それを我々のディーラーさんと一緒にやっていきたいと思っております。その日本の電気自動車の環境なんですけれども、私から見てまず一番大きなネックは急速充電が日本であまりない、もしくは急速充電という定義自体が曖昧ですと。先ほどヨーロッパのアイオニティの例をお見せした350キロワット、まあ、それは少しオーバースペックかもしれないです。特に日本のチャレモ形式ではあまり恩恵を受けられないんですけれども、さすがに50キロワット未満というのは急速充電って言ってもいいのでしょうかと。技術的にはその通りなんですけれども、その現状をこの表で表してみました。8キロワットというのは普通充電なんですけれども、まあ、自宅充電、オーバーナイトチャージングということで、例えばイートロン GT という車を100キロ距離を伸ばすためには何分かかるかという形で見ていただくと、8キロワットオーバーナイトチャージだと2時間ですね。そして50キロワットだとすでにもうそれが20分に減りますと。ただそれでも20分です。90キロワットチャージングではもうすでにそれが半分になって10分コーヒー飲んだ後帰れますと。そして150キロワットというのではもう7分を切っているということで、やはりそのチャージングスピードという意味ではものすごい差が出るんですね。そしてそれは一人だけであればいいですけれども、もしかして並んでる人がいれば20分待って3人いて話にならないですよね。ただ10分5分であれば話が違う。そういった意味でも電気自動車がカーパークが増える中では、この DC チャージング急速充電というのは絶対に
触れなければいけない大きなトピックになってくると思っております。アウディとしてはそれを待つだけではなく我々が独自に提案していきます。そしてディーラーさんの賛同を得て実際に今やっていることはですね、日本で最も早いネットワークを作っていく。それを1月に皆さんに宣言しました。1月17日の発表会で今 年内102拠点達成します。そして特に私はディーラーさんに感謝しているのは150キロワットのチャージャーを年内52拠点設置します。決まっております。アウディネットワーク、そして後ほど触れますがポルシェネットワーク以外で日本で150キロワットチャージャーというのはほとんどありません。ほとんどないです。一気にこれが増え、それが今の日本の年末の現状です。アウディとしては90キロワットが8、そして50キロワット、これは当時2年前に導入したチャージャー42、そして52、150キロワットがメインのチャージングになっていきます。そして DC チャージングだけではなく AC チャージング、こういうのはゴルフ場もしくはホテルとかでは実は急速充電いらないです。なぜかというと車を長く置いときますので寝てる間チャージングすればいいんです。150キロワットのチャージャーというのは1000万から1500万ぐらいか設置込みでかかります。 AC チャージャーは30万から50万です。話が違うんですね。なので利用目的にとってに合わせて全てが急速充電というわけではないんです。ゴルフ場そしてホテルを中心にこういったチャージャーをどんどん増やしていきたいと思っております。またこのチャージング、これは急速充電に話が戻りますけれども、もうすでに4月にアナウンスしたアウディとポルシェのコラボレーション、アウディのディーラーとポルシェのディーラーの150キロワットができる急速充電の機械を合わせるともう年内110拠点にこういった急速充電、これで圧倒的に日本で一番多いネットワークになります。もう比較にならないと思います。その110拠点プラス来年に向けてアウディの残りの約50拠点を150キロワットに変えていきます。どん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 お客様として利便性が上がって、アプリ一つでポルシェとアウディのディーラーに行ってアプリでQR コードをスキャンしてそのままチャージできるようになります。そしてこのプレミアムチャージングアライアンスはアウディとポルシェのユーザーのみということは待たないで済む、非常にプレミアムな環境の中でディーラーで待っていただいている間10分15分、本当にフルチャージングしないんだったら30分チャージして待っていただけるようなサービスになっております。そしてそのポルシェとアウディに加えて先日アナウンスがあったのはこのチャージングアライアンスにフォルクスワーゲンブランドも加わりました。年内こっちに書いてあるんですけど約210拠点222機のチャージャーがお客様として使えるようになります。フォルクスワーゲンは90キロワットのチャージャーがメインになります。それはフォルクスワーゲンの ID4 という車が基本的に90キロワットが一番、キャパシティに合うセッティングになるので90キロワット。そしてアウディ、そしてポルシェが150キロワット。そういった意味で幅広く、特にフォルクスワーゲンは店舗数が多いです。お客様の利便性が上がって、これはあくまでも年内の数字で来年どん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 増えていきます。フォルクスワーゲンのユーザーがポルシェでチャージング、アウディのユーザーがフォルクスワーゲンのチャージング、そういった全て同じワンアプリでできるようになるのが決まっております。さて最後のサステイナビリティのメッセージになりますけれども、これも1月に皆様に発表したこと、アウディとしては日本で電気自動車をただ売るんではなく電気自動車に対してどう社会に貢献できるか、そして脱二酸化炭素に貢献できるかというのを我々のマストドゥ、義務だと思っています。車会社は今までは CO2 を排出してた方、貢献するためにはカーボンニュートラルにどうなるかというのを真剣に取り込まなきゃいけない、それはもうアウディのブランドをやんなきゃいけないことだと
全世界で持っております。日本も同じです。なので日本はまだまだ電気自動車に対する議論が真っ最中。本当に電気自動車っていうのは CO2 ニュートラルになるために適正なのか、どういう技術があるのか、そもそも電気って足りないんじゃないのと、いろいろな議論があります。ヨーロッパは電気自動車を通して乗用車に関してはもうそれしかない、電気が足りないけどこういったやり方で再生エネルギーの率を増やしながら CO2 を減らしていこうと、次の5年10年20年と、そういったロードマップが引かれている。日本はまだ議論の真っ最中、まだロードマップがないです。アオディは日本ではちっちゃな会社なんですけれども、ヨーロッパの経験を生かして皆さんを通してその議論をどんどん活性化して、実は日本も特に再生可能エネルギーはポテンシャルがあるんだよと、そういった議論を進めたい、仲間を作っていきたいと思っております。一つの例なんですけれども、地方を回って再生エネルギーが可能なパイオニアをプレスに紹介しております。実は日本ではものすごく進んでて、パイオニア的存在の地方の町がたくさん存在するんです。一部再生可能エネルギーが余ってる地域もあるんですよ。まずそういうところで始めて、先ほどの私が説明したカーボンフットプリントゼロな サークルを作っていければ成り立つんです。全国で成り立つかは分からないですけれども、こういうのはステップバイステップやっていかなきゃいけない。例えば真庭のバイオマス発電所なんですけれども、もうすでに彼ら の使用するエネルギーの6割以上が再生可エネルギーになって 100% 自給率を目指している町なんですけれども、ここにも書いてありますが、2万2000世帯分の発電がバイオマス、まあ、そこ林業が盛んなエリアなんですけれども、自分でエネルギーを作れるような、そういった町がすでに存在していると。大学生をお呼びしてそこの町の皆さんと議論をしたりして、まあ、日本でこういうことができるんだよということをやって、今後もやっていきます。またもう一つは地熱発電所。私も知らなかったんですけど、全世界の地熱発電のポテンシャルを見ると、実は日本は全世界でナンバー3なんです。ナンバー3なんですけれども、実際に活用しているのはケニア以下。国の政策とかそういうのも含めて今後どういった方向に行くのだろう、その中で電気自動車という考え方がどこまで考慮されるのか、それが我々として注目していきたいと思っています。実際にこっちは八幡台市 の例なんですけれども、市長さんとお会いして、ここも1万5000世帯分のエネルギーがすでに発電できて、来年もまた新たな地熱発電所がオープンするということを聞いております。言いたいのは、日本でこういうところをどんどんアウディとして探していきながら、皆さんとともに再生エネルギーへのステップ、すべてがワンサイズフィッツオールの一つのソリューションがあるわけではないんですけれども、コツコツやっていかなきゃいけない。そうじゃないと我々が必要とする、我々の子どもたちが必要とする世界というのは遠い存在になって、ソリューションを作っていかなきゃいけない。危機感を持ってやっていきたいと我々は思っています。こちらが今日我々 の戦略のパズルですか、のまとめになりますけれども、この考え方を中心に今年やってきました。そしてある程度実績を残せました。そして Q4 の評判もいいです。まあ、それを一つの基盤にして、このパズルを来年も継続して、もしかして一つ新しいパズルを入れたり、どこかを強化していきながら、皆さんとともにこの電気自動車、そしてそのサステイナビリティ、脱二酸化炭素という議論を進めていきたいと思います。アオディのブランドの DNA、 120年近く車を作ってますけれども、常に固定概念をぶち壊して新しいものをやっていこう、そしてチャレンジャースピリットを持つ、まあ、そういったブランドでアオディがここまで来ております。 Future is an attitude、まあ、直訳になるかもしれませんけれども、まあ、未来は考え方次第で、自分たち の考え方、自分たちの未来を自分たちで作っていける、それがアティチュード、考え方なんですね。アオディとしては Future is an attitude を、まあ、メインに、日本そして世界に
CO2 サステイナブルプレミアムモビリティに向けて日々前進したいと思っています。今日も皆さんありがとうございました。